巨匠のレシピシリーズです。前田です。アウンの松本です。本日もありがとうございます。はい、今日はですね、新シリーズでございます。なんと巨匠のレシピシリーズでーす。盛り上がってますね。私はもうめちゃめちゃ盛り上がってますよ。今日はですね、この方、笠原さんなんですよ。笠原先輩なんですね。実はですね、私の笠原さんの高校の後輩でした。一個違いなんですよ。もう部活もね、バレー部で一緒だったんですよ。もう大変お世話になりまして、今ではですね、もう予約の取れないもう名店ですよね。はい、もうそんな先輩などのですね、巨匠たちのレシピをいろいろ本出てるじゃないですか。でもなんかレシピ本ってなかなかちょっと分かりづらかったりしますよね。これをですね、分かりやすく動画で皆さんにお伝えしていきたいと思います。本日も勉強していきます。よろしくお願いします。はい、それではレンコンと手羽元の旨煮作っていきます。はい、では材料、ご説明いたします。レンコンが 200g、 手羽元が6本、さやいんげんが6本です。こちらが油大さじ1杯、これが水溶き片栗粉でございます。こちらが大さじ1杯、だしが 400cc、 醤油が 45cc、 でみりんが 36cc、 でお砂糖が 10g。 調理開始していきます。はい、レンコンと手羽元の旨煮の完成です。いやー、うまそうですね。これはもうね、なしではいられないですよ。お疲れ様です。いやー、うまい。しかも本当にうまそう。それではいただきます。レンコンからいただきます。絶妙ですね。もう柔らかさといい、レンコンの旨味といい、この15分
バッチリでしたね。はい、それでは次鶏いただきたいと思います。鶏ですね、この焼き加減がいい感じですね。いただきます。うん、もっと絶妙。うまっ。うん、いやもう最高ですね、これ。もうめちゃめちゃうまい。本当に最高ですね、これ。もうビール止まらん。いやうまい。いやうますぎる。いやもう食欲の秋最高ですね。もうこれからですね、あの巨匠のレシピ、もう新企画どんどん進めていきますんで、本当にまたよろしくお願いします。ごちそうさまでした。いやもう本当に勉強になりました。また皆さん最後までありがとうございます。ではまたお会いしましょう。素敵な一日を。